小崎を出させまいとじっくり見ています。バックストレッチに入っていきます。5番の押し切り誘導員をかわす。3番の小崎も踏んでいく。押し切りもここは負けずに踏んでいきます。さあここは押し切りと小崎で先行争いになった。さあ1番の駒井ですが少し離れ加減か。4コーナーからホームストレッチ、まもなく残りが1周。さあまだ踏み合っている5番の押し切り、3番の小崎、この2人の激しい先行争い、まだ並んでいます。その後ろ3番手には1番の駒井、その後ろ7番の島田も続いています。バックストレッチ、3番の小崎が苦しくなって2番手横に交代していく。さあ後方からは2番立川のまくりが2番手あたりまで上がってきたが、1番の小崎がこれをブロックしていく。しかし内を救ったのが7番の島田。4コーナーから直線、7番の島田が抜け出してくる。後ろからは4番の佐藤が追ってきた。7番の島田がゴールイン。2着4番の佐藤。